ボンドチャンネルをご覧いただきありがとうございます。本日はボンドカーズ名古屋より車両紹介の動画をお届けいたします。今回もよろしくお願いします。お願いします。今回ご紹介させていただくのがベントレーベンテーガハイブリッド2022年式1万3000キロこちらの車両になります。土方さん、思うんですが、何でしょう、ベントレーとかって、もう個体によってバラバラじゃないですか。あ、そういうことですね。まあ、ロールスもそうですけど、はい、もうほとんどオーダーメイドに近い確かに感じ、はい、だボディカラーもとてつもない種類ありますよね。いっぱいありますし、純正カラーなのかラッピングなのか分かんない色もいっぱいありますよね。なんかしかもそれが PTS みたいに特別なオーダーじゃないと入れられませんよっていうことじゃなくって、もう標準で選べるカラーが、もうとてつもなく、そうですね、だってコンフィギュ見ると色ごとに分かれてますもんね、はい、黒系とか青系とか。確かに。だからもうベントレー、まあ、ロールスもそうですけど、あの一期一会だと思うんです、はい、で新車でオーダーする方は別ですけど、もう中古だと同じこう全く同じ仕様の個体って、ほぼ多分存在しないんで、ビビッと来たら選んでいただくのはいいんじゃないかと、そして中古であれば、まあ、価格も多少こなれてますし、はい、あとなんといっても即納じゃないですか、ですね、オーダーで細かく指定できるのはいいけど、はい、本国オーダーって言ったら、まあ、結構な時間がやっぱりかかるわけじゃないですか、なんでその辺ぜひ今回ご紹介する、はい、そのベンテーガ、かなりセールスポイントあると思うんでですね、ビビッと来た方は撮っていただくといいんじゃないかな、はい、でまず外観から見ていきたいんですけども、はい、これボディカラーすごいことになってますね。かっこいいですね。このボディカラー名が、はい、Z ストリーム2、これ僕あんまり見たことないんですけど、はい、他のスタッフに聞いたら、なんか時々都内なんかは本当に稀に見る色、だから選ばれる方いらっしゃるんですね。そうですね。なおさらこうベンテーガになってしまうとなおさら少ないというイメージなんですかね、この色が。でこれ映像でどこまで伝わってるか分からないですけど、もう本当に淡い水色、はい、そうですね。そして近くで見るとこれパールなんですかね。パールですね。すごい細かい粒子が見れる、はい、見える、ものすごい綺麗です。このプレスラインがこう強調されるというか、はい、はっきりする。だからこの手の車なんで逆に選ばれる方多分少ないと思うんですよね、ベントレーとかでも、はい、だからなかなかこれっていうのは目を引くボディカラーでいいですよね。いいのかなと、はい、そして今回ご紹介するのが後期型ということで、はい、2021年にマイナーチェンジしまして、はい、まあ、顔周りだったりとか、あとリアが結構そうですね、特徴的に変わったりありましたね、したんですけれども、まあ、全体的なイメージはあんまり変わらないのかなと。そうですね、なんかこうザ・ベンテーガっていう感じですね。僕はすごく好感持てます。でおなじみのこのクリスタルカットのヘッドライトだったりとか、はい、あとメッキのグリル、うん、この辺なんかも、はい、でこれオプションですよね。そうですね、今回のこちらの水色とメッキパーツ、はい、かなり合ってるんじゃないかなと。そして早速横に回っていくと、今回のお車はこちらのホイール5ツインスポーク、こちらのホイールが装着されていると。これさっきも土方さんと話出ましたけど、BBS ですかね、多分そうかな。22インチのこのデザインって BBS 製なんですよね、はい、単造ホイール、うん、まあ、この辺詳しい方知ってる方いらっしゃいましたら教えていただけるといいんじゃないかな、はい、個人的にはですよ、22が良かったなっていう、はい、そうですかね。ただ乗り心地だったりに関しては、はい、やっぱり21の方が扁平ありますから。そうですね、なんか僕個人的にはこれ22にするんだったらどうせこのボディカラーなんでもうちょっと攻めて車外の方入れちゃった方が、なるほど、まあ、それも楽しいかな、さらっと履いてもらうっていうのもね、選択肢もあるのかなですね。あと読め物読んだらなんかハイブリッドと、まあ、V8、うん、で車重がやっぱり200キロ以上違うみたいで、はい、うん、乗り味がだいぶ違うみたいなんですよね。ですね。で同じ扁平、まあ、薄いのでもやっぱり車重があると動きが違ってくるんで、はい、まあ、今回車のキャラクター的には、うん、まあ、ハイブリッドで静かで、はい、っていうのを考えるんであれば、まあ、この扁平っていうのは、うん、乗り味的にはかなりいいのかなっていう。そうですね、選択としては間違ってはいないですね、うん、まあ見た目的なものに関してはご相談いただければ、はい、まあ、色々できますから、ね、何とでもできます。今回こちらが装着されております。そしてもうベンテーガといえばおなじみの3チャンバーのエアサスペンション、はい、もうワーゲンアウディグループ最上級のサスペンションと、はい、うん、アクティブスタビライザー、はい、スタビライザーで左右 その車の平行を保ってくれるようなものもしっかり入ってる、うん、でブレーキは当然こちらのアケボノですよね、はい、テンポットのブレーキも標準装備と。でかいですね、相変わらず。これ多分見た目的なものは一緒ですけど制御的なものは変えてありますよね、はい、V8 と。ああそういう意味ですね、はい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 、だスペックとか容量的なものは一緒ですけど、うん、多分油圧の制御的なものが多分変わってるんじゃないかな。さすがに200キロ変わったら、ね、確かにそうですよね、はい、制動なんかにもおそらく影響出ると思うんで、うん、多分その辺のチューニング的なものはやってあるのか、うんうん、あと今回ご紹介するのが、はい、ハイブリッドということで、はい、
唯一外観で見分けはっきりつくのは、うん、ここのエンブレムだけですよね。そうですね、パッと見ほとんど気がつかないですよね。こういう状況本当にここがなくなっちゃったらわからないぐらい。そうですね、うん、でしかもなんか V8 とハイブリッドでほぼ価格帯が一緒みたいですね。はい、素の状態でだいたい2300万円ぐらい、うん、っていうことなんで、はい、あの W12 にもうないですけど。そうですね、今年生産が終了したということで、はい、まあ、通常選んでいただくのは V8 かハイブリッドになると思うんですけど、なんか価格帯がかなり近いということで、うんうん、どっちか悩まれる方もいらっしゃると思うんですけど、はい、結構この後乗ってみますけど乗り味違うということで。そうですね、間違いもあります。はい、そしてあとはサイドもメッキパーツ適度に使われてて、うん、はい、で今回の車はスガラスということで、はい、で中セールスポイントもう一個あるんですよね。あります、そのセールスポイントが見えるこのスケスケガラス、はいはい、内装チェックはこの後してみたいと思います。はい、そしてあとは後ろも同様に21インチのホイール、はい、そして、今回ハイブリッドということでこっち側が給油口でいいんですよね。そうです、で反対側が充電ポートということ で、 そうです、ね、はい、あのハイブリッドもいろいろあるじゃないですか、はい、あのバッテリー大きいのからちっちゃいのから、そうですね、サポートがたくさんサポートしてくれるのから、うん、ちょいサポートのまで、はい、ベンテーガのハイブリッドの場合は、うん、プラグインハイブリッド、はい、まあ、充電もできるできるよタイプのハイブリッドということで、うん、なんか充電設備がやっぱり必要ですけど、はい、基本的にはガソリン運用も、うん、まあ、できなくはない。そうですね、はい、普通のガソリン車として乗っていける。だ理想的なのは、まあ、自宅に充電ポートを設置してもらって、うん、充電器設置してもらって、はい、まあ、帰ってから充電っていうのをしてもらうといいと思うんですけども、はい、まあ、通常の運用で外だけの充電でも乗れるような感じになっております。はい、続いて後ろに回ってきまして、はい、今回ご紹介するのは後期ということで、うんうん、ボンドチャンネルでは後期型初紹介、うん、あ、そうだっけ。ああ、前期は何台かご紹介してるんですけど、そうですよね、今期多分初めてご紹介するということで、はい、特徴的なこのリアゲートの開き方、うん、なかなかあの前期後期でゲートの開き方が変わる車もないですね。前期ここで切れてましたもん、うん、はい、ということで、あの最初見た時に、うん、あのアウディの開き方をすごく感じてしまって、はい、そうですね、感じますね、はい、おっと思ったんですけど、うん、最近見慣れてだいぶかっこいいなっていう、うん、そうですね、はい、そして後ろこの水色のインパクトすごいですよね。なんか前よりかも本当バーンっていう。ああ、そっかそっか、はい、そしてテールランプも後期に一新されたということで、うん、はい、まあ、ヘッドライトみたいなちょっとクリスタルカットを意識したようなキラキラのこちらのテールランプ。そして今回紹介するハイブリッドなんですけど、はい、ハイブリッドでもこのドデカマフラーなんですね。いいですねこれ、うん、なんかこれなくしちゃうのも全然できるじゃないですか。多分そうだね、下向きに見えないなんてもできるんですけど、うん、やっぱりそこはレーシングから来てるベントレーだからですか、はい、こだわりですか分かんないですけど一応このドデカ4本出し、はい、ただあのこの後紹介しますけど、うん、あの乗り方によってはほぼ、うん、あのエンジン始動しない、はい、そうですね、うん、まあ、モードが選べるみたいなんですけど、本当にあの演出だけに、はい、音もこの後一応撮れたら多分撮れないと思うんですけど、はい、撮れたら撮ってみたいと思うんですけど、一応こんな感じのエクステリアになっております。はい、続いてインテリア見てみたいと思います。インテリアももう無限大じゃないですか、うん、はい、多分なんですけど、はい、初めてあのベントレーのコンフィグ見る方で一番戸惑うのが、うん、インテリアカラースプリット、うん、ABCDE え確かにねまずそこでハテナマークですよね、はい、だそのパターンが一応5種類、うん、まあ、スタンダードなものであるんですけど、はい、今回はもう全部モノトーンのこちらの D、はい、うん、はい、ただなんか特徴で何かやってるとわからないですけど、うん、はい、まあ、おそらく D じゃないかなと。レザーのカラーももう多数、はい、もういろんな種類ありますもんね、うん、でそれにプラスしてステッチの色だったりだとかそういうのももう本当にいろいろある、はい、組み合わせがもう本当無限大って言ったらちょっと極端ですけど、はい、もういろいろあるんで、うん、で今回のお車はインペリアルブルー、はい、ということで、うん、紺の、はい、こちらのレザーでもうダッシュもステアリングもシートも全部入ってる、はい、で一応一番メジャーなオプションとしては、うん、マリナー、マリナーね、はい、あれは今回入ってないそうですねということなんですけれども、はい、その代わりといってはなんですが、その代わりといってはなんですが、ドアご覧ください。こちらこれ初めて見ましたよ、ね、これ調べたらなんか後期からのオプション、うん、あやっぱりみたいですね。前期だと選べない、ね、はい、こちらのスイードのインテリア、うん、あタータンチェック、はい、でしかもこれもおしゃれですね。外の青と合ってるのか分かんないですけど、はい、そうですね、ブルーとブラウンのこちら、はい、で素材自体はウールらしいです。うーん、
で内装結構あのいろいろカスタマイズでもいろいろ変えられる方とか、はい、純正でも最近なんか見直されてるのか分かんないですけど、うん、ファブリックの内装って増えてきてるじゃないですか。増えてますね。だから車のファブリック内装って難しいみたいですね。あ、作るのが何年素材であるのが、ああそういうことね、必要みたいです。何でもかんでも張り替えたり使っていいわけじゃなくって、なるほど、その車の万が一のことも考えて素材選ばないといけないということで、うんうんうん、で今回ウールなんで、はい、ウールって何年みたいですね。ああ、そうなんですね。ボーって燃え上がらないらしいですよ。チリチリチリってなるだけなんで。なるほど。ということでそれがドアに各部、うん、そしてすごいのがドアポケットの中までそれがね、はい、かっこいいです。めちゃくちゃおしゃれ、はい、でちょっと余計にこうドアを開けて乗り込みたい、うん、はい、はい、こんな感じのインテリアになっております。はい、続いて鉱石も見てみたいと思います。鉱石は土方店長がもう乗り込んでるんですけども、はい、寸法的なものは前期と変わらないですよね。全く変わらないと思いますね。あのロングホイールベース出ましたけど、はい、今回ご紹介するのは通常のボディなの で、ね、うん、スペース的なものは変わらないかなと、はい、で今回はオプションとしてリアエンター、うん、これですね。いいっすね。いいですね。大きさもいいですね。あのこの手の車リアの豪華さ欲しいですよね。あ、もうぜひ標準装備にしてもらいたいぐらい。本当ですよね、はい、というわけで今回リアエンターがついてるのと、はい、あと、うん、前席シートヒーターベンチレーションということ で後席に関しても全然差別なく、はい、でもう座り心地だったりに関しては安定ですか、うん、もう安定です。最高です。そしてちゃんとリアのドアポケだったりも洒落てますね。いや、もうすごいですよ、はい、これは。というわけでこんな感じの後席になっております。続いてトランク見てみたいと思います、はい、今回割と駆け足の紹介ですけれども。そうですね。ちょっとじゃあ開けてみます。はい、はい、この開き方なんですよね。そうですね。さっきちょっと話題に出ましたけど、はい、テールランプが一緒に上がっちゃうから、うん、代わりの機能空いてる時にいろいろつくようにということで、ここは割とでかいんですよね。そうです、大きめです、はい、そして肝心のこのトランクの方は479リッターということで、はい、プラグインハイブリッドなんで割と大型のバッテリーが積まれております、はい、17キロワットのリチウムイオン、うん、床下に積まれてたりとか、はい、あとはその制御するためのもの、うん、いろんなものが車の中に積まれてるんで割とトランク狭くなりがちですけど、うん、はい、あの V8 と比べてマイナス5リッターだけらしいです。なるほど。だほぼ使い勝手変わらないですね。 C63、うん、新型の、はい、あれに関してはもうすごいこう飛び出て、はい、トランク狭くなってっていうのがいろんなレビューで言われてましたけど、うん、あの弁定側に関してはほぼ使い勝手が変わらない、うん、ただこの下がなくなってる、はい、そうなんですよね。ということでこれ開かないんですね。そう、はい、これが付いてないです。多分分解すれば開けられるんでしょうけど、はい、多分メカニカルなものがいろいろ入ってるということでそこが開かなくなってると、うん、はい、ただまあボディサイズ大きいから、うん、まあ、スペース的なものは十分ありますし、そうですね、当然エアサス標準なんで、うん、エアサスの上げ下げなんかもついてると、はい、うん、で個人的な意見をいいですか。どうぞ。あのトランクもなんかこのパターンチェックが欲しかったな寂しいねわかんないですけどこの上にちょっとだけ入るとか、いや欲しいね、はい、いやこことここに欲しかったです。そうですね、はい、というわけでこんな感じのトランクになっております。はい、続いてエンジンルーム見てみたいと思います、うん、はい、エンジンの方が3リッター V6 ツインターボまず、はい、が340馬力、うん、でこれに先ほど触れましたけど、うん、17キロワットのリチウムイオンで駆動するモーター、はい、こちらが94キロワットのもの、はい、出力的には128馬力おで合計すると449馬力ってことなんですけど、うん、僕これ足し算したんですけど、はい、449にならないんですよね。多分サポートする関係で単体出力だったんですけど、うんうんうん、サポートすると、うん、まあ、合計すると後輪出力で多分449馬力っていうことだと思います、はい、これ V8 に比べるともちろん控えめではあるんですけど、うん、もうパワーで語っちゃいけないみたいです。あのトルクの出方がまず違うので。あ、そうですよね。だガソリン、はい、例えば1000馬力とモーター1000馬力って、うん、もう全然違うじゃないですか、はい、それと同じことみたいなので、うん、なるほど。あの出足だったりだとか、うん、まあ、あととにかく静か、はい、でやっぱり高級車と EV とかハイブリッドって割と相性いい、いや、いいですね、よね、はい、でロールスでも EV のモデル出たりしたじゃないですか、はい、なんで今後よりこういったものが増えてくるんじゃないかなと、うん、で EV 走行で一応50キロまではいけるみたいです。もう EV だけ、うん、エンジン一切使わずに、うんうんうん、満充電が必要ですけど、うん、でなんかこれ調べたらヨーロッパはだいたい1日に50キロ以下っていう方があの3分の2。あ、そうなの。そうです。ほら、だら日本はどれぐらいか分かんないですけど、ヨーロッパの人の使い方だともう半分以上の方がもう EV 運用できちゃうぐらいの、うん、なるほど、50キロということで、あ、日本でも多分普段の足に使うぐらい、都内ちょっと乗るとか近所ちょっと乗るぐらいだって全然多分間に合っちゃう。そうだね。
気になる充電の方、はい、これ200ボルトで、うん、満充電で2時間45分ということで、あの古い EV に比べると、はい、やっぱりバッテリーサイズも全然ちっちゃいんで早いんだね。あの今のやっぱり最適解は、うん、ハイブリッドかな。そうだね。で2時間45分で満充電にしなくても、まあ、ギリ例えば食事中ちょっと充電するとか、はい、どっか出かけた先で、うん、まあ、そういった運用なんかもかなり適してるのかなと。で最初にも触れた通りやっぱりバッテリーとモーターがある分、うん、220キロほど重くなってるということで、まあ、車のその挙動が結構違うみたいなんで、うんうん、そこはレーシングドライバー、うん、土方さんに乗っていただいて、はい、ちょっと車の走りの方もチェックしてみたいと思います、はい、で一応スペック的なものは0100 5.5秒、マックス245キロということなんで、はい、あのこれも V8 に比べるとだいぶこうマイルドみたいです。なるほど。 V8 だと 4.5 秒、うん、でマックス290キロ出るということなんで、はい、あのそういうもう車じゃないのかなっていう、うん、より色濃くなんかその伝統的なレーシングなベントレーの方向性のあるのが V8 に対して、うん、まあ、より高級な方に振ってるのが今回ご紹介するハイブリッド、ハイブリッドの方ですね、はい、というわけでこの後乗ってみましょう。なるほど。続いて排気音聞いてみたいと思います。お願いします。では参ります。土方店長、はい、これ画面に関しては、うん、あのフルサポートですけど、はい、まあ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 って感じ。どういうこと？いやもっとなんか最近映りいいのに出てきちゃったじゃないですか。ああそういうことね、はい、うん、確かに。でもベースになってる世代考えれば、あ、まあそうですね、だってもう間もなく10年らしいですよ、うん、そうだよね。2005年、うん、5年、あ、違う違う15年、違う、そうそう、15年かなんかに一番、15年、ああそうか、そうっす。へえ。一応30年には古い EV 計画らしいです、はい、なんかいろいろ多分見直し入ってるかもしれないですけど、計画的には古い EV みたいです。あら、はい、高速乗っていいですか。じゃあはいどうぞ、はい、それではちょっとごちゃごちゃ言う前に少しだけ、はい、いきます。はい。あーあー、うん、あー全然違うっすね。 V8 と全然違いますね。音的なものはやっぱりそのパワフルな感じはしないっす、うん、だ少し聞こえますね車内に、はい、そしてトルクの出方がやっぱり違うのか、うんうん、グワッて湧き上がるパワーっていうよりかは、うん、もうグワッてこうなんだろう、一定のパワーでこう押される感じ、はい、はい、そして気になる EV モードの方はここっすよね、うん、そう、スタートストップ、あとモード切り替えのここ、うん、で一番最初 EV スタートになるということで、はい、ここで EV ドライブ、うん、ハイブリッドホールド、うん、だからこの EV ドライブが、うん、あのデフォルトみたいなんで、はい、でも基本的には EV 走行優先、うん、でまあ、もちろんバッテリーがなくなったりしたら、うん、まあ、ハイブリッドだったりとかに自動で切り替えてくる。なるほど。でハイブリッドモードっていうのがそのエンジンと、うん、はい、両方使うモード、ね、うん、でこのホールドっていうのが充電優先みたいな、エンジン積極的に使うモードみたいです、うん、でそれプラスアルファ今まで通りこのスポーツとかコンフォートとかも備わってると。家に充電設備あれば本当にだから EV として使えるっすよね。そうだね。そして乗った感じは、うん、あのこのレビューで乗り心地もやっぱり全然違うって書いてあったんですけど、やっぱり220キロ違うと違うのかなっていう、うん、違うね。で特に下回りにそのリチウムイオンだったりモーターだったりいろんなもの入ってるんで、うん、どうだろう、僕助手席に乗ってると後ろ側重いんだなっていう感じはします、はい、揺れ方がね、なんか今までのベンテガーと違うなっていう、うんうんうん、後ろがどっしりした感じに感じますね。バッテリーとかの関係があるから。そして今回今モードはこのベントレー、うん、B モードですけど、はい、うん、割とこう21なのにしっかり感が、うん、まあ、もっとふわふわしてるかなと思ったんですけど、うん、まあ、全然飛ばしても怖くないぐらいの、まあ、ちゃんと収まってる感じですかね。しますね、うん、そして今回のお車はツーリングスペック入ってるということで、うん、はい、ツーリングスペックはもう必須って言っていいですか。はい、今時は、はい、はい、
あのアダプティブのクルーズコントロールだったりレーンキープだったり、うん、ヘッドアップディスプレイだったり、うん、そうですね、その辺の今時装備、そして今回はインテリアのこのウッド、うん、ウッドもなんか無数にありますよね。そうなんですよ。なんだっけな、この種類が大変です。僕の知能じゃ覚えられなかったっす。ウォールナットっていうのだけは覚えてるんですけど、はい、ウォールナットはあれですよね、あの、うん、特にあの木の根元の方のなんかコブを薄くスライスして作ってるみたいです、うん、あでここもそうだし、はい、助手席の前も、うん、はい、面積でかいんで、はい、だこれの選び方によっても全然インテリアのイメージ違ってくると思うんですよね。そう、色合わせとね。そして今回の車は、うん、ご覧ください、トゥールビオンはついておりません。残念だからね。はい、ないっすよね、多分市場についてる車ないと思いますよ。だって噂ではなんかオプションで2900万とかって言ってましたよ。まあでもトゥルビオンですからね、はい、2000万円説と2900万円説あるんですけど、どっちですか、わからないです。でも車と同じぐらいの金額のやば、はい、本当にオプション、はい、そしてコーナーは、うん、あ、全然ロールしないですね、車しないね、さすが全然しない、うん、電子制御のスタビライザーが入ってるということで、うん、強力に車をこう水平に、うん、乗りやすで、はい、でこの静かだしバカデカパノラミックルーフ、うんうん、開く面積半端じゃないです。今回こちらもついてると、なんかすごい惰性で走ってる感じしますよ。エンブレがなんかほとんど効かないみたいな。うーん、ああ、だ今アクセルオフですもん、はいはい、ああ、全然車速は落ちない。でブレーキは全然、うん、車重重くても不満は全くないです、一切ないです。踏んだ感じの違和感もないんですか。 ないですね、タッチの。うん、だ W12 も買えないですけど、 W12 だともう1000万円以上高いんですよね。そうです。だ今選択肢としてはもう V8 かハイブリッドかって感じだと思うんですけど、うん、確かに使い方によってはハイブリッド全然ありかもしれないですね。そうですよね、はい、しっかりこのダイヤル類もしっかりローレット加工してあって、うん、はい、でオプションでさらにいけるんですもんね。そうです、このドアノブのこのレバーの裏側とか、そうです、はい、その辺はすごいいいっすよね、ベントレーやっぱり、うん、質感も悪くないし、うん、だわずかに、うん、まあそれロールスも一緒ですけど、うん、そういううがった目で見てるからか分かんないですけど、うん、探しちゃう、うん、例えばこのレバー類、はい、分かります？分かる分かる、あ、ワーゲン、あー、でメーターとかも表示の仕方、うん、あ、ワーゲン、うん、でもそれロールスも一緒ですよね。そうだね、あ、メニュー画面 BMW みたいな、ってそれ車屋さんあるあるですかね。そうだと思います、はい、感じてしまう、うん、けどなんかすごくなんかしっかり演出されてる、うんうん、これベンチレーション、あ、押してもこれで一撃でオンにならないです。ならないです、モニターで。あー、これ残念仕様っす ね。確かにベンチレーション、これここで一回押して、うん、一発で来てほしいよね。っすね、オンオフは。シートヒーターもそうっすよね。そうです、そうです。前回ちょっと前席ついてるということで、はい、あと今回の車は、うん、その車内の紹介でも触れましたけど、うん、マリナーついてないってことなんですけど、はい、土方さん的にはどうですか、マリナー。いや、全然ついてたらいいなと思いますけど、ついてないからっていう、なんていうんですか、マイナスの要素にはならないですね、うん、まあ、車トータルかなってやっぱり。ああ、そうですね、うん、まあ、もちろんマリナー入った方がシート豪華になったりとか、あと分かりやすくなるんでいいと思うんですけど、うんうん、でもなんとなくそうイメージで考えてしまうと、はい、こう新車でオーダーした方はどっちかっていうとこうカジュアルっぽく乗りたいのかなみたいな、うんうんうん、そのドアの内張りだったりとか。これめっちゃおしゃれですよね。そうですね、エクステリアカラーとかインテリアカラーとか選ぶと重々しい感じで乗りたい人ではなかったのかなっていう、うんうんうん、あ、だからハイブリッドと、うん、イメージ合ってる気がするんですよ。あ、そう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 、うん、そうですよね、確かに余裕を感じますな、ね、最初に買った人の、はい、本当ですね。なかなかだってこういう色頼めるって言っても、うん、特に日本人の方はなかなか少数派だと思うんですよ。そうですね、
色味のある車買うの、はい、でもベントレー時々いらっしゃるじゃないですか、ピンクとかいますね、はい、緑とか、はい、でもなんか僕ら車屋さん通してもベントレーガルイメージってやっぱりどうしても黒だったりとか、はい、あ、そうですね、圧倒的ですよね、白だったりって、そう、もう白黒圧倒的、圧倒的ですよね、高級車全般に言えるかもしれないですね。ああ確かにね、うん、こういうなんかでもそろそろ日本の方もこういろんな色遊びしてくれたってもいいタイミングじゃないかなって思うんですけどね。だと最近 EV とかハイブリッド乗らせていただく機会も多いんで、うん、特に車の静粛性が、うん、あの EV とかってこう露骨に出る、うん、はい、確かにね、エンジン音とか吸気音ってこうごまかせないじゃないですか。あ、そうだね、だタイヤ選びも多分より出てくるし、うん、まあ、この辺に多分安いタイヤ履く方ってあんまりいらっしゃらないと思うんですけど、はい、まあ、パターンとしてよりコンフォートなのとかあるじゃないですか、うんうん、だそういうのすごい影響出るだろうなっていう。そうですね。総評いいですか。どうぞ、はい、あの車両紹介なんですけど、はい、あの正直者なんで、はい、あの全然選択肢としてはありだと思います、はいはい、ただ、ガソリン何ガソリン何ガソリン車がいいな、自分だったら選べるうちはガソリン車、ああ、ただ、はい、もう一台持ってんだったら全然ありだろう、うん、なんかスポーツカーとか、うん、ガソリン車のなんか、うん、あのちょっと趣味性の高いの、うん、これこんだけ静かで、うん、めちゃくちゃいいなと思ったっす。いいよね、はい、最近本当にだって欧州車のハイブリッド進化やばいっすよね。いや本当だよね。だってついにポルシェまでだってハイブリッドっすよね。え、ちょっとめっちゃ寂しいんだけどポルシェハイブリッドいや分かんないです、乗ってみたらもしかしたら、まあ、はい、ハイブリッドって言ってもポルシェの今回の911系のハイブリッドは特殊だから。そうですね、燃費稼ぐの方のハイブリッドじゃないですね、はい、環境性の方の方じゃなくって、うん、はい、まあ、そのパワーのサポート、はい、食の方が多分強いんじゃないかなっていうさ、うん、あのハイブリッドですからね、うん、だけどなんかこうね、うん、ちょっといまいち抵抗感があります。そうですね、ちょっと僕みたいにちょっとガソリン信者じゃない方であれば、うん、もう全然全然、うん、ありな選択じゃないかな、はい、特にこういう色とかこういう内装とか、うん、まず出てこないじゃないですか。そうですね、初めて見ましたよ、うんうんうん、はい、確かに、ぜひちょっと実車見ていただいて。そうなんだよね、特にもうこの辺の車って説明しきれないじゃないですか、はい、装備だったりに関して、うんうんうん、なんでそれは気になる方いらっしゃったら、うん、ぜひぜひね実車見ていただいて検討していただくといいんじゃないかなと、はいはい、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ最後になりますけれども、今回ご紹介したこのハイブリッド、やっぱり皆さん気になるところは、うん、故障大丈夫なの？あー、なるほど。っていうところじゃないですか、はい、だから今回ご紹介するのは22年式ということで、うん、はい、新車の故障もまだ残ってるんですよね。そうです。あと僕個人的に思うのは、うん、あの最近欧州車のハイブリッドの進化、はい、すごくないですか。すごいですよね、うん、だから多分その、まあ、特にこちらのモデルだとフォルクスワーゲンだったりアウディだったりいろいろなところの共通部分があるじゃないですか。だからあまり心配は僕は個人的にはしてないですけどね。だから出たての頃の割と故障のイメージがちょっと引きずっちゃってるかなっていう、うん、はい、10年ぐらい前とかね。そうですね、 ありましたよね、ちょっとね。なんですけども本当に最近のハイブリッドモデルに関しては、うん、はい、はい、まあ、メルセデスだったり BM だったりも積極的に採用してて割とこう安定感あるのかなと、うん、でそれでも心配な方は最初にも触れた通り新車の保証もありますんでご安心して乗っていただけるんじゃないかなと、うん、さらにこういった車の買い取りもはいご用意いただければ。もちろんです。特に個性的なのは石垣店長喜ぶと思います、はい、もう大好物です、はい、はい、ぜひお問い合わせください。というわけで今回はベントレーベンテーガハイブリッドをご紹介させていただきました。車両の詳細は動画の説明欄よりご確認ください。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。